長野道岡谷インター近くにある精密板金加工の平出精密は、ロケットや人工衛星、さらには航空、医療、通信など幅広い分野の部品を設計から製造まで手掛けています。あ、鉄でできた折り鶴があるぞ。実はこの折り鶴、一枚の鉄の板から作ったものなんです。私たちは鉄を切って曲げてくっつけて、まるで折り紙みたいに加工している会社なんだよ。うわぁ、大きなロボットが鉄の板を掴んだよ。あ、折り曲げた。すごい。見る見るうちに違う形になっちゃった。平らの製品が、自分で加工することによって形になっていくので、それを見ていて楽しいですし、とても面白いです。女性の社員さんもたくさん活躍してるね。困ったことがあれば相談しやすいし、みんながいいものを作ろうとする切磋琢磨する雰囲気が魅力だと思います。小さな部品、これほうきとちりとりの形をしている。こんなに小さなものも作れるの？求められる部品は様々で、時には爪の先ほどのものも作っているんです。正確さが求める仕事なので、やはり大変なんですけど、世界中で部品が使われていることは大きなやりがいになっています。目指すのはより高品質な製品作り。そこで近年力を入れているのが機器開発です。これは加工時に出てしまう歪みの測定に使う高精度歪み測定器。また有機溶剤ではなく水だけで工業用部品の洗浄をするボルテン流は、環境に配慮した製品として国内外で注目を集めています。高い技術力が自慢ですが、入社前からスキルを持つ社員は多くありません。7年かけて技術を磨く独自の教育プログラムで、国家検定である工場板金技能検定の特級1級保持者を数多く輩出しています。また例年地元の小学生を招いて見学会を開くなど、ものづくりの楽しさを伝えています。よく僕は地球丸ごと幸せを作り出すっていうところが、僕の思いとして持ってます。いかにこの平出精密っていう会社を通じて、世の中のために何か一つでもこうお役に立てることがあれば、そこに力を全力で注いでいきたいなっていう、そんな思いでやってます。